すぎだよってかコロナよ。長引きすぎだろ家から出らないです。ずっと化粧もしてないです。自分で言うけどこのベビーフェイス実は意外と大人なのです。久しぶりのおしゃれ、コロナ作ったの誰？今夜また一人バレー憧れてたのあれ。お願いします神様、お力でないでいるから終わりが来ること願うただ。I respect バカ殿様。あ、そうだラーメン食べたい。レンジでチンするご飯と明太家事できないただの変態天才このバカチンが。思いつきでやるこのショーケース先輩パチャパイ邪魔な時計、ちゃんと自粛してそんな間もちゃんと熟して着てるよこのバストいくらか出すと見れるかもごめん